田村恵エリコは、日本の女優、歌手。茨城県出身。血液型は、B 型。T164B82W56H85。サグのメンバー。E、インク、代表取締役。アメリカ合衆国での代理人は、か。エンタテインメントロイヤーは、ニコール・キッドマンと同じ弁護士である。父親の仕事の都合で8歳から14歳までを。 旧西ドイツ、デュッセルドルフ市で過ごし、現地では日本人学校へ通っていた。14歳で日本に帰国し、受けたオーディション決定。全日本歌謡選抜、スターは君だで、湾岸太陽族を歌いグランプリを受賞。大手プロダクション各社からスカウトされ、サンミュージックプロダクションに所属することを決める。中学3年の終わりに上京、東映映画、 花の降る午後に小手川優子とスーシーンだが共演しスクリーンデビューを果たす。1989年3月15日、東芝 EMI からロコモーションドリームでアイドル歌手としてメジャーデビュー。オリコン週間チャート9位初登場を記録した。3枚目のシングル、真剣では、1989年度の新人賞を総なめにした。 そして同局でザ、ザベスト10放送終了一週間前に、最後の初出場歌手としてのランキング入りを果たす。1991年にはハイレグ写真が披露された。撮影当時、ハイレグという言葉を知らずに、田村は水着を着ていたので、後で、あんなハイレグを着てと言われて、そうなんだ、気をつけなくちゃと思ったという。芸名の名付け親は、沖広子。 女優としての活動では NHK に多く出演している。NHK 総合テレビ私が愛したウルトラセブンではウルトラセブンを作った人々の舞台裏を描いた作品で主人公のヒロインを NHK 大河ドラマ秀吉では細川ガラッシャ役を演じた。民放では日本テレビ愛さずにいられない読売テレビ長の連続ドラマ ノンの結婚などに出演した。東映映画、狩猟をやった男では、松方弘樹の相手役で、ヒロインのブルースシンガー、ジェーンを演じ、劇中でもその主題歌、悲しみでは終わらないを歌っている。マイク・タイソンが試合のために本体在中多数のテレビ番組に出演したおり、同じスタジオ内で見かけた田村に夢中になり、その頃タイソンが受けた新聞や雑誌のインタビューで、 堂々と日本に好きな女の子ができてしまったんだと語っていた。同い年のタレント、同期デビューの島崎若子とは、エリコ、若子と呼び合うほどの親友であり、TBS の関口博士の東京フレンドパークにに二人でゲスト出演したことがある。愛称のエリリンは、田村エリコの宣伝を目的としてタイアップ制作されたアニメ、アイドル伝説、エリコの主人公、 田村ラエリコのあだ名がエリリンだったことから田村のコンサートでそのまま愛称としてファンや子供たちから呼ばれるようになったのがきっかけと言われている。同アニメはテレビ放送終了後も漫画単行本やビデオが多数出版されている。ストーリーは完全なフィクションだが主人公の名前が本人の名前と同名であることやエリコがアニメ本編内で歌う曲が タムラのデビュー曲やシングル曲であることからアニメにおける主人公タムラエリコのプロフィールである父親は事務所の社長で亡くなっているという項目がキャラクターのモデルとなったタムラエリコ本人のプロフィールだと勘違いされたことがある。日本でのオンエアが終了した後もスペイン、イタリア、フランス、また中近東でもオンエアが続いている。 日本アメリカ日本アメリカ日本海外オリジナルアルバム連れてってパッションがある意地悪冷たくしないでロコモーションドリーム夏までチークツーチークメイビードリーム私はそよ風デザートにキッス涙の半分真剣そよ風のプロローグセブンティーンエスケープさよならの尻尾プレゼントレボリューションネクストマイセルフダンスアゲインガーネット伝説笑顔で会いたい ラグーンそよ風のプロローグリバーシブルガイロジュのアフタヌーン星座を胸につけた夜上主席のパフューム MU チュエヌフーとセプテンバーもう会えないなんてリバーサイド去年のドレスは似合わない富のラグーン永遠にワンサイデッドラブ17の幸せディープブルーエルフ妖精秘密のベールそよ風のウィンク虹色の涙一人りじめ太陽のバカンス夢になりたい ハッピーエンドを待っている太陽をさらいたい手のひらの、すなりとるダーリン最後に教えて、アイドゥーラビュー少女でいられたら悲しい一戦ささやきに、負けちゃう別れ間際のイエス幸せの入り口。レーンドロップスめまい今日だけ、シングルガールオンリー、スイートハート素敵な雨偶然を待てない、マイオンリーロンリーラブあなたを話せない口に出せたら、 一人が目にしみる歌でも歌って、クリスマスデイフロムメモリーズアウトオブザブルートークで、わがまま聞いて、ウォッシュアウトザハートディアー、X デイからから天気地球の裏で会いましょう人形の、T シャツシェイクユアラブアスの行方風の、輪郭ベストアルバムディスカバリーバラードツインベスト、田村エリコゴールデンベスト田村エリコニューベスト1500トゥデイドリームパイロットマイフェアガールユーアの、 シンフォニーテイストオブバカンスライブ1991スウィートフェアウェルライブ1992ありがとうございます。